こてつです。もう脱走してみました。ママが慌てて追いかけてきたけど、僕は臆病だから遠くには行けないよ。階段もママより速くて、一回も捕まらなかったよ。ママ一生懸命走ってた。僕足が速いんだ。ママごめんなさい。